こんにちは、ちよこです。めちゃゆるラジオ。ということで、今回も思うままにゆるゆるとお話ししていきます。何かパッと話したいなって思った時に話すようにしていて、なんか頭の中で何かを練ってこれを話そうって思うと、自分のエネルギーをそこで止めてしまってる。流れを止めてしまってる。重たくなってる感じがすごくして、その時思うことを話すように心がけています。で、いつまで古い地球の計算ドリルをやっているのか、いつまで古い地球の計算ドリルをやっているのかっていうことをお話ししたいと思います。例えば小学生が算数を理解するために計算を早く楽に、また計算の仕組みを学ぶために簡単な計算の練習をする、計算ドリルをする。3+3 は6、2+1 は3、5×2 は10とかね、そういうのをバーって計算する。で、そのことが地球で生きている人間にも言えるんじゃないかな、もう古いんじゃないかなっていうのをすごく感じていて、決まりきったやり方だとか、踏襲されてきたやり方だとか、言われてきたこと、誰かが作った、誰かが言った意見、考え、思想、思考であったりっていうものを何度も何度も真似して、練習して、それと同じようにするっていうやり方は、もう時代が過ぎ去ったような感覚で、各々が持っている、また各々が興味を持つものに自分のエネルギーを向けて、それを楽しむ。誰かが何かを決めたものを繰り返し練習する必要はもうないなって思うんですね。もちろん基本的なことで、例えばお箸の持ち方だとか、それこそ本当に簡単な計算だとか、日常生活の言葉とかは必要だと思うんですけれども、そもそもなぜ計算ドリルがあるのかって、それは生まれてから死ぬまでにずっと計算ドリルをやり続けるわけではなくて、その算数への、計算への理解を深めるためであると思うんですね。もしかしたらその繰り返し何かをやるっていうことで脳に影響を与えるとか言えばキリがないかもしれないけれども、でもね、この人間に置き換えると、何か絶対的なものがあって、それを学ぶことで賢くなるっていう考えから脱却する必要があるって思うんですね。なのでその教育のあり方もそうだけれども、まず大人が子供に教えるっていう場面が多すぎるって私は思っていて、その小学生の低学年ぐらいまでだったらいいけれども、あの、大人が偉いんだから大人が子供に教えるっていうのははっきり言っておかしいなと思って、何かその能力に長けてる人が、または興味を持って情熱を注いでいる人が、ある時、その能力を伸ばしたいだとか、興味を持ったんでそこに情熱を注ぎたいっていう人が現れたら教えてあげる。そういったものが教育、教えて育むっていうことなんじゃないのかなって思うんですね。だから本当に、例えば細かく言うと、
有名な人の言葉とか偉人の言葉とかを学んだり、なんだろう、学問っていうものを学んだりすることが、その必ずしも強制的であってはいけないと思うんですね。で、なんで言うんだろう、すごく男性的なエネルギーに偏ってると、大きいものがいいとか、数が多ければいい。何か本当に外に目を向けて、外的な形に目を向けて、素晴らしいとか、いいとかっていうのに偏りすぎちゃうと、何かその誰かが作ったようなフォーマット形式っていうものを崇拝しすぎると、やがてはそれを支えるエネルギーっていうものが枯渇していくと思うんですね。例えば数式があったら、その数式の一つをずっと使い続けるわけではなくて、新たに発見することも必要だし、数学と数式と何かを結びつけて、発明や開発していくことも大事だと思うし、何が言いたいかっていうと、繰り返し踏襲する、繰り返し同じことをするっていうのがすごく古いなと思って、それはその学びっていう教育っていうものだけではなくて、人間の生き方も何かと争う、競う、戦う、その上下があるとかね、そういった、なんて言うんだろう、箱があって、その箱にはレベルがあって、その箱に何かを押し込めて生きるっていうようなやり方はすごく古いなと思うし、もうなんか人間はそういうのに飽き飽きしてる面もあると思うんですね。世界の楽しみ方は人それぞれだと思うし、結局自分がどのように世界を味わいたいかだけで、全部本当に見えないものをただ脳が知覚して味わってるだけだなって私は感じているところがあって、それで、私の世界の見方で言うと、もう同じことをやり続けたり、同じことというか、何かがすごいとか素晴らしいとか、これが正しいんだって言われているものを信じて、それを繰り返すように、リピートするように、誰かの人生を繰り返すように生きるのはもうお腹いっぱいだなって思っております。うん、そう。で、なんかちょっと教育について思うことは、学校っていうその集団で生活をしたり、何かを学ぶ場所がまだこれからも続くようなのであれば、もっと自由に、例えば、その義務教育で、あの、子供が席に座るっていうのがあるとするなら、でもそれだけじゃなくて、毎日が授業参観みたいな感じで、もっと開放して、特に公立校なら地域に開放して、それの授業に興味のある人が、その後ろの方でね、授業を聞けるっていう風にしたり、年齢関係なくした方がいいんじゃないのかなって昔からすごく感じています。学校はその何かを学ぶっていう場所として設備が整っているわけだから、うん、その実際に場所に行くのもいいし、オンライン授業を地域の人に開放するのもいいと思うんですよね。で、その地域でお金がある人が、そこの学校に還元したり、
そう、なんか、いろいろ思うことをお話しさせていただきました。何か皆さんのインスピレーションのきっかけにこの話がなればとてもとても幸いです。いつも幸せに。またね、千代子でした。